今日も今日とて、義母と義父はわがまま放題。このまま今の生活を続けていたら、私たちは疲弊してしまう一方だ。長男の夫は、一刻も早くこの同居を解消しようと頑張ってくれている。そんな私たちを寂しそうな顔で義父が皮肉る。まったく、同居するのが弟夫婦だったら、今頃幸せだったのにな。その義弟夫婦が我先にと逃げ出したから、こんなことになっているのだが。私の名前は智恵、27歳の兼業主婦。夫の京太は30歳でこの家の長男だ。義両親の経済的事情から、私と夫は今、同居を余儀なくされているのだが、正直、私は義父と義母が大の苦手だった。義母は家事のやり方に口を出したり、外出の際も私を足代わりにしてくる。義父は義父で、年金を1円も家に入れず、趣味の置物を買い漁っては、勝手に家に飾り付ける。掃除中に置物の近くへ寄ろうものなら、危ないだろ、そこを歩くな、と真っ赤になって蹴り飛ばしてくるのだ。だが、一番腹立たしいのは、夫の弟、翔との扱いに差があること。義両親は、出来の悪い子ほど可愛いと思うタイプなのか、何でも真面目にこなす京太よりも、中途半端なところで物事を投げ出す翔ばかりを可愛がる。それだけでは飽き足らず、翔のやり残したことはすべて、お兄ちゃんなんだから手伝ってあげなさい、と京太に押し付けるのだ。こんな両親なので、京太は子供の頃に相当苦労したらしい。夏休みの自由研究で、翔の工作の続きを無理強いされたこともあるという。義弟の工作は半分すら形になっておらず、やる気がないのが見え見え。そこで京太は、翔が褒められるような作品を作ろうと、貴重な夏休みを使って対策を仕上げた。しかし翔は、その出来が不満だったのか大泣き。義両親も、京太がわざと翔に意地悪をしたと、大目玉だったそう。ところが、夏休み明けにその作品がコンクールで賞を取るや否や、翔は大威張りを始める。俺の作品すげえだろ。苦労したんだぜ。自分の創意工夫の結果だと周りに豪語し、義両親もそんな翔を褒めちぎるのだ。翔太が手を加えなければ、もっといい作品に仕上がっていたのにね、と。このように、翔だけが幼少期から可愛がられ、大学進学の際も経済的支援を一身に受けてきた。義両親の京太を疎ましく思う言動は成人になった今も変わらない。その証拠に兄弟それぞれが結婚しても、義両親は京太の嫁、翔の嫁で扱いを変えている。私たちは正社員の共働き夫婦なのだが、結婚当初、義両親はそんな私たちを見下してきた。共働きでせかせか働かないといけないなんて貧しくてかわいそう、と。一方翔はフリーターで、嫁のあやめは専業主婦だ。そんな彼らに対し、義両親は手放しで大絶賛していた。翔は今時の若者なんだから自由にしなさい。あやめさんも可愛いし、きっと幸せになれるよ、と。そんなある日のこと。義実家が老朽化し、これ以上住み続けるのは危険だと判明した。その途端に、翔夫婦はいきなりローンを組み、3ヶ月のハワイ旅行を決めてしまったのだ。俺たち、新婚旅行に行き足りないので、ハワイに行ってきます、と。もちろん、私たちだって、それを黙って認めたわけではない。レストランに翔とあやめを呼び、話し合いの場を設けたのだ。夫が身を乗り出し、二人にこう切り出した。翔とあやめさん、
お前たちは両親に好かれているし、いっそのこと、二人の家に親を同居させてはどうだ？俺たちは生活費を全額支援する形にすればいい。そうよ。そうすれば、それぞれのストレスも少なくて済むし。私と夫がそう提案しても、二人は首を縦に振らない。それどころか、翔はこう言い返してきた。同居なんて長男の仕事だろ。俺はごめんだね。義弟の言葉に、あやめもうんうんとうなずく。そうですよ。お二人はうちと違って正社員だし、余裕あるんじゃないですか？同居くらいわけないですよね。でもな。じゃ、そういうことで、兄さん、お姉さん、あとはよろしく。二人は話を聞かずに好きなだけ飲食し、会計伝票を置いてさっさと帰ってしまった。振り返ったあやめが、いい君だとでも言いたげに、私を見てほくそ笑んでいたのは忘れない。その後紆余曲折あり、一時的にという条件付きで、私と夫は義両親との同居を余儀なくされてしまった。とはいえ、私たちの買った家は、いわゆる新古物件で、4人で住むには手狭である。おまけに、高齢の義両親が住むには、少々不便なところもある。いくら嫌いな人たちとはいえ、引き受けた以上はお互い快適に暮らしたい。そんな気持ちもあり、少しだけリフォームすることにした。だが義両親は、その程度で親孝行したと思うなよ、と、感謝するどころか、口を尖らせる始末。自分たちの部屋を見て回っては、狭いとか、もっと豪華にしてほしかった、と、口々に不満を漏らしていた。そんな感じで、一時的な同居暮らしは過ぎていった。しかし、約束の同居終了日が近づいても、義両親は一向に出て行こうとはしない。かといって、もう少し期間を延長してほしいと頼んでくることもない。わしらはまだこんな暮らしをすればならんのか、と被害者ぶりながら堂々と居座るつもりらしい。私はどうにかして義両親に出て行ってもらおうと策を練っていた。3ヶ月後、義弟夫婦がハワイ旅行から帰国し、私たちに義両親へのお土産を渡しに来た。その際、義両親が完全に私たちとの同居を決めたと勘違いしたのか、あやめが私の背後にスッと近づき、こう嘲笑ってきた。お姉さん、結構いい会社にお勤めのくせにバカなんですね。え？どういうこと？振り返ってあやめを睨みつけるも、彼女はお構いなしに続ける。私、あの人たちの介護が嫌だから次男の翔と結婚したんです。本当は顔も年収も京太さんの方がいいんですけど、こればっかりはね。その言葉に驚いた私は目を丸めて聞き返した。あやめさん、京太と翔さんを比べていたの？あやめはさも当然かのようにうなずき、私を頭の先からつま先までじっと見つめた。ぶっちゃけ私、お姉さんになら楽勝で勝てますよ。容姿もスタイルも私の方が上だしね。でもやっぱり同居は無理。私と違ってお姉さんにはそういう計画性がないんですね。お姉さんになら楽勝で勝てる？容姿もスタイルも私より上？何を口走っているのか理解できず、思わず並行してしまった。この人は自分をどれだけ過信しているのだろう。呆れ果てて何も言い返せないでいると、私を完膚なきまでに叩きのめしたと勘違いしたのか、あやめはふんと鼻を鳴らした。仕事に家事に介護。私なら家出しちゃうな。ま、せいぜい頑張ってください。そう言い残し、さっさとリビングへ戻ってしまった。確かに私は義両親が苦手だし、
彼女同様、同居も嫌だ。だが実のところ、私は今の状態にさほど苦労していない。なぜなら、私以上に京太が仕事と家事を頑張ってくれているからだ。家事は私がやると言っても、俺が断りきれないせいでこうなったんだ。これくらいやらせてくれと、堅くなに家事を私に譲ってくれない。それどころか、私は夫の危機迫る様子に驚いた。巴、もう少しだけ耐えてくれ。俺はもうあいつらを許さない。義家族と私との間で板挟みになり、相当ストレスが溜まっていたのだろう。私は夫の気持ちが痛いほどよくわかった。義両親にも義弟夫婦にももう我慢できない。なんとかしなければ。月日は流れ、あと3日で同居解消という日。いつものように家事をこなしていると、突然家のインターホンが鳴り響いた。はい、どちら様でしょう。玄関の扉を開けるや否や、翔が私の横をすり抜けるようにして押し入ってきた。驚く私に目もくれず、一目散に義両親のもとへとかけていく。彼を追いかけるようにして、あやめが車から降りてきた。翔、ちょっと待ってよ。翔ってば。あやめさん、一体何の騒ぎなの？状況が飲み込めず、彼女にそう問いかけたのだが、こちらを睨みつけ、無断で家の中へと上がり込んでしまった。帰宅した京太に、義弟夫婦がいきなり訪ねてきた件を告げる。すると彼は何かを確信したように微笑んだ。事前に説明しなくて悪かった。後でまた詳しく話すよ。そう言って混乱する私を連れてリビングへ向かった。リビングからは翔夫婦と義両親の嬉しそうな声が聞こえてくる。やっと来てくれたのか。お前たちをずっと待っていたんだよ。義父は嬉しそうな顔で翔の頭を撫でており、義母は感動の涙を流していた。翔もまた、これからはずっと一緒に暮らすからね、と義両親に応じている。その傍らで、あやめが翔に思いとどまるよう説得していた。本当にどうしたのだろう。疑問に思いつつ、私と京太がリビングに入ると、翔は私たちを睨みつけてきた。ほら、京太。約束の2000万は振り込んだぞ。これで俺たちが今日からここに同居するからな。2000万？声高に京太を指さす翔に、あやめが小声で抗議している。ちょっと翔、なんで勝手に決めるの？やめてよ。同居は絶対嫌。翔にだけ聞こえるよう小声で喋っているが、こちらにも会話の内容は丸聞こえだ。どう見ても、あやめは同居の話を承諾していないようだが、一方の京太は、スマホで口座残高を確認し、確かに受け取ったと告げた。まさか本当に払うとはな。約束通り、俺たちは3日以内に出て行こう。え？ 2000 万で売ったの？この家。驚く私に、翔はにたりとして言い返してきた。そうですよ。もう俺がこの家の主なんで、お二人は早く出てってくださいね。私は彼の態度にムッとしたが、それどころの話ではない。この家に決して思い入れがあるわけではない。義父が勝手にいじってしまった部屋もあるし、何よりも彼らとずっと同居を続けるのは嫌だ。同居が終わったら売りに出してもいいのではという葛藤も確かにあった。だからこそ、お金を払ってまで義弟夫婦がこの家で暮らしてくれるのはもちろん万々歳だ。しかし、2000万という売値は正直高すぎるくらいだ。裕福でもない翔がなぜそんな金額でわざわざこの家を買い取って同居したがるのか。私たちが同居を持ちかけた時はあれほどあっさり断ったのに。巴、さあ、荷造りを始めよう。この家を出ていくぞ。
驚く私に、京太は、俺に話を合わせろと目で訴えかけてくる。それを察した私は、わざと暗い表情で言った。ええ、もうそうするしかないものね。わざとらしく肩を落とし、京太と二人で荷造りを始めた。真っ青になるあやめをリビングに残して。夫の話をまとめると、つまりはこういうことだった。義弟夫婦が旅行から帰ってきたあの日、京太は翔と二人だけで話をしたという。というより、翔の方から京太に話があると切り出したらしい。兄さん、ずいぶんいい暮らしをしてるじゃないか。リフォームまでしちゃって。絡んでくる翔に対し、京太は勝ち誇った顔で自慢したそうだ。ああ、父さんや母さんのおかげでこんな立派な家になったよ。あの様子じゃかなり裕福なんだろうな。実際に費用を捻出したのは私たちだが、あえて義両親がお金を持っているかのように話を振ったらしい。夫はこの日のためにリフォームの見栄えを良くしていたのだ。翔、両親はいつもお前のことを可愛がっていた。だがお前が旅行に行ったせいでとても悲しんでいたぞ。これは同居している分、俺たちの方が有利なのかもしれないな。有利？一体どういうことだよ。いずれ両親から譲り受けるであろう相続の話だよ。相続？うちの両親、そんなに金があったのか？あまりに京太が余裕のある態度なので、翔は焦ったのだろう。嫁のあやめに相談もせず、自分たちが同居する、と名乗り出たわけだ。だが、ここで夫は不敵な笑みを浮かべてそれを断る。ダメだ。この同居は両親と良好な関係を築けるチャンスだからな。ま、2000万ほど用意すれば考えてやらなくもないが。2000万？まあ、お前には到底無理な話だろうけどな。翔からしてみれば、兄夫婦がリフォーム済みのいい家に住んでおり、しかも遺産相続の話まで出ている。あれほど嫌だった同居を我慢した先にあるのは、義両親の莫大な財産。その財産を譲り受ければ、2000万など簡単にペイできる。こんなチャンス、逃す手はない。翔はそう錯覚したのだろう。いろんなつてを頼りに、なんとか2000万を用意した翔は、今日こうして京太にお金を払い、この家を見事購入したというわけである。夫は私にはとても優しい人なのだが、案外腹黒い部分もあるんだな。夫の意外な一面に私は心底驚かされた。やがて約束通り私たちが家を出る日がやってきた。貯金とあの2000万を合わせ、私たちは都内にある新築マンションに引っ越すこととなった。ちょっと、どこに引っ越すのよ。私はどうなるのよ。同居なんて嫌。私を置いてかないでよ。憎たらしげに私を睨みつけ、あやめが必死にすがってくる。私は北総園で彼女にこう伝えた。新しい住所をあなたや翔に教えるわけないじゃない。もちろん義両親にもね。あんなに嫌がってた同居生活が始まるけど、あなたは私と違って計画性があるから大丈夫よね。以前彼女に言われた嫌味をそのままお返ししてやった。腹黒さの点で言えば、私と京太はどうやら似た者夫婦のようだ。あやめは鼻の穴を膨らませて顔を真っ赤にしたが、今度は京太の方へとすり寄った。京太さん、これでお別れなんて寂しいです。あなたの義妹としていろいろご相談をしたいので、連絡先を教えてください。だが、肝心の京太は冷めた眼差しで、あやめを一別した。あなたは本当に弟や父母とよくお似合いですね。お似合い？私があの家族と？まさか、やめてよ。いや、
十分お似合いですよ。うちの家族をよろしく頼みます。あやめを残してその場を去った私たちは、新居で充実した日々を過ごした。マンションの設備も豪華だし、引っ越したことで京太の通勤時間も大幅に減った。何よりも、義両親や義弟夫婦はもういない。厄介な人たちから離れることができ、私と夫は、のびのびとした暮らしを送ることができていた。そんなある日のこと、翔から一本の電話が入った。兄貴、俺のことを騙しやがったな。取り消せ。俺の金を返せ。義両親にろくな財産などないことを、翔はようやく気づいたらしい。義父と義母は、年金や貯蓄を好きなだけ使うので、手元には常にスズメの涙ほどしか残らない。当然、契約の取り消しなどできるはずもなく、それを指摘された翔は抜け殻のようになっていたそうだ。そんな義弟に夫は冷たく言い放った。そんなのお前が勝手に勘違いしたんだろ。両親に財産があると。あの家で同居を申し出たのはお前じゃないか。うるせえ。俺の2000万を返してくれよ。この嘘つき兄貴が。そんなの知らん。夫は義弟を一括した。同居を嫌がり、勝手に旅行に出かけ、両親の遺産が望めないと分かったら、今度は金を返せだと。世の中、お前中心に地球が回ってるわけじゃねえんだよ。兄さん、まさか、たった一人の弟を見捨てるのか？お前など、もう弟なんかじゃない。俺たちはもう、お前らとは一切関わらない。わかったら二度と連絡してくんな、このろくでなしが。風の噂によると、その後の義家族たちは散々だったらしい。翔は危ない会社からお金を借りて2000万を払っており、返済の資金繰りに相当苦労しているようだ。ちなみに、ハワイ旅行もカードローンを使って結婚したという。お金の工面を義両親に催促するあまり、親子関係に亀裂が入り、今ではすっかり対立しているらしい。これまでろくに家事をしてこなかったあやめも、同居とともに義母と大喧嘩するようになったそうだ。さらにあやめは、お金のために働かなければならなくなり、そのことで翔とも喧嘩が絶えない日々だという。そんな同居がいつまで持つかは定かではないが、私たちにはもう関係のない話なので、どうか仲直りしつつ頑張ってほしい。